いい眺めだな。え？ガストンは軍隊は柄じゃねえって。この戦が終わったら溜め込んだ金を元手に仕立て屋を始めるんだと。顔に似合わず器用なんだあいつは。ニコルは結婚を申し込んだ女にただの一兵卒じゃ嫌だって突っぱねられて、早いとこ出世してもう一度申し込むって息巻いてる。戦場じゃ先走っちまって危ねったらねえよ。ま、しくじる方にみんなかけてるけどな。こうして眺めてると、なんだかあの明かり一つ一つに連中のそんなちっぽけな夢とか思いが宿ってるって、そんな風に見えてくるぜ。夢のかがり火か。ほう、うまいこと言うね。どっかのお姫さんかと思ったぜ。ほっとけ。でもそうだな、そうやって一人一人が小さな火を持ち寄ってここに集まっているのかもしれないな。ああ、そしてその吹けば飛ぶような小さな火を絶やさないように一番大きな炎に自分の火を投げ込むんだ。グリフィスというでっかい炎にな。でもな、ここに俺の火はねえ。俺はそのかがり火でちょいと温まっていこうとブラッと立ち寄っただけなのかもしれねえな。ガッツ。俺はこいつさえあればどんな戦でも生き残る自信がある。実際今までだってそうだった。鷹の段に入る前だってどんなひでえ負け戦でも俺一人は必ず生き残った。今回だって。でもよ、そんなことに大した意味はねえのさ。俺は物心ついた時には戦場にいた。俺を育ててくれた傭兵団のボスは剣の振り方以外何も教えちゃくれなかった。俺にはこいつしかなかったんだ。死にたかねえさ。だけどただ死にたくねえってだけで、ただこいつを振り回すことしか知らねえってだけで俺は戦をやってきたんだ。そして何より一番肝心な戦う理由ってやつを俺は他人に預けようとしてたのかもしれねえ。ガッツ。ああ、しまんねえよな。なんでこんなことお前なんかに話しちまったのかね。情けねお互い様だ。ガッツ、お前まさか。まさか鷹の段をやめるつもりじゃ。